皆様ごきげんよう、案内人のワンダーです。今回はイエスからのメッセージをご紹介します。これからの人生を生きるヒントがあると思います。2022年2月17日のメッセージ。あなたは実在し、形や恐れの刺激は実在しません。あるのは愛だけです。他に何も必要ありません。愛がすべてだからです。感覚を持つ生命のすべては、一つ、に包まれており、そのエネルギーフィールドは無限な広大さであり、それが、すべて、です。ほんの一瞬でも、愛がその創造物を抱くのをやめたことはありません。しかし創造されたすべてが自由というものの不可欠な面である自由意志により、自由な選択が常に可能であり、また分離を経験するという選択がなされた場合、一見すると切り離された状態、本当は存在しない非現実の創造状態も、その経験に対し取り組むために構築されたのです。その状態は、そのことを経験することが構築された目的であったため、非常にリアルに見え、形を経験することを選んだすべての近くある生命体は、それが完全に非現実であるにもかかわらず、非常に説得力のある現実であるように見えるのです。あまりにもリアルに見えるので、その非現実の一面としてあなたが経験する幸福、痛み、苦しみ、不安、制限、恐怖は非常に激しくなり、あなたがその中で過ごすすべての瞬間に、すでにそれがあなたに提示している現実感をさらに増大させることになるのです。だからこそあなた方は毎日自分の内側に深く入り、愛があなた方を待ち受け、あなた方を抱擁するための、あなた方からの招待を待ち望んでいる内なる聖域に行くことが不可欠なのです。その神聖な抱擁はあなたの権利であり、源はあなたを包み込むことを真に望んでいますが、あなたからそうさせるように促すことを選ばない限りそれは起こりません。愛は決してあなたの自由な個人の選択を無視するようなことはしないのです。あなた方の多くは永久的かつ即座に利用できる愛の抱擁を受け入れないことを選択します。それはあなた方が人間として誕生するプロセスの開始前から始まった。非現実ではあるけれども非常に説得力のある分離の体験が、自分には神の愛を受ける価値がないという信じ込みをあなた方の中に誘発したためです。真実から遠く離れたものは何もありません。あなたは、母、父、神と一体となって創造されたのです。あなたはその状態から一度も離れたことがなく、また離れることもできません。なぜならそれが存在可能な唯一無二の状態だからです。それはあなたの自由意志を制限しているように聞こえるかもしれませんが、そうではありません。あなたは源である無限な広大さと一体であり、それゆえあなたは完全に無制限です。制限は非現実なのです。制限は形であり、またあなた方が、形、である生活を送っていると形は制限であるということが顕著に現れるでしょう。しかし自分の内側にある神聖な内なる聖域に行き、そこに永久に存在し、自分がそれを受け入れるのを待っている愛に心を開くことによって、自分自身が自分自身を許すことができることに気づくでしょう。そう。自分には自分を許す権利があります。形が自分に課している制限の感覚を大幅に軽減することができるのです。制限は形の限界です。しかしあなたが自分の内側に深く入り、聖なる内なる聖域に向かうとき、あなたがそう選ぶのなら、あなたは自分を形から、そして形があなたに課す制限から解放されることができるのです。あなた方には常に選択肢があります。しかしあなた方のエゴは、そうでないことを説得しようと異常なまでの時間を費やしています。ですから彼らが浴びせる恐怖や疑念を尊重したり、関与したりすることを拒否し、その代わりに、母、父、
神との不可欠でかけがえのないパートナーであるあなた方一人一人が集団的覚醒のプロセスに関与し、それを支援することを選択してください。これまで何度も言われてきたように、あなた方、例外なく一人一人は、人類の集合的な覚醒プロセスを崇高で完全壮大な結末に導くことを選んだがゆえに、現在地球に転生しているのです。あなた方の日常生活で生じるどんなものにも、愛情を注ぐという単純な意図だけがあなた方に求められていることであり、それ以上何もありません。なぜでしょう？なぜなら愛は全てであり、あなたは永遠なる存在である全ての瞬間に、源、愛のプレゼンスと一つになり、その中にいるからです。その結果あなたの存在、あなたのエネルギーフィールドは、近くにいる他の人たちを高揚させ、インスピレーションを与え、人生は形ある人間として経験していることよりもそれ以上のものである意識、体の死が生命の終わりではないという意識また気づきに向かわせます。これは非常に強力な勢いであり、たとえこれまでそうしたいと感じていなかったとしても、あなたと共に目覚めるために、心とハートを源に開くように促しているのです。あなた方は神聖な存在であり、母、父、神である源から完全に切り離すことはできず、どの瞬間にも利用できる巨大な力を持っています。しかし自分たちは形の中で固く制限された存在であると信じていると、このことはなかなか見えてきません。もちろんあなた方の人間の形はひどく制限されています。なぜならそれが彼らの目的だからです。彼らはあなた方にその壊れやすさと傷つきやすさによって制限をはっきりと示しているのです。実際それはあなた方を源から切り離そうとすることの狂気を示す良い例です。源からの切り離しは決して実現しません。なぜならあなたと源の終わりのないワンダーと喜びのために、源は喜びと調和と積極的な完全連携で、永遠の一体を作り出すからです。創造は永遠に続き、拡大し、そして普遍です。それはあなたにとって非常に神秘的な逆説であり、ありえない非合理的な状態のように見えますが、それはあなたが非現実の制限の中で生きており、普遍、永遠の拡大、そしてあらゆる瞬間に不思議なエクスタシーを自分にもたらす状態を想像できないからに他なりません。あなたが何度も言われてきたように、あなたが目覚めるとき、あなたの喜びはとてつもなく素晴らしいものになるでしょう。そしてあなたはもうすぐ目覚めることになります。もしあなたがまだ制限を感じているようならば、あなたを圧倒させる喜びの準備をしてください。なぜならあなたは認識するだろうからです。あなたはわかります。あなたは存在するものとの一体化、愛と源の存在と、そして疑い、動揺、恐れからの解放を楽しむことになるでしょう。そうなれば非現実なものは、非現実の、もしも、のシナリオであなたを動揺させたり、妨害したりするために、あなたの心の中に生じることができないからです。あなたは現実であり、形と恐怖を煽るものは非現実なのです。非現実なものと形の限界性を信じ続けている時の、あなたの想像能力を完全に超えた驚きと喜びの感覚、最も心温まる高揚感のために準備してください。あなたの愛する兄弟、イエス。いかがでしょうか。こういったメッセージをご紹介していると、もちろん内容は理解できるのですが、実践するのが難しいと感じることがあります。道のりは長いですね。今回の動画、気に入っていただけたらチャンネル登録、グッドボタン、コメントいただけたら励みになります。最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。